今回はお布施の投げ銭メッセージに回答していきます。ルキ様、高額投げ銭ありがとうございます。もちろんクソデカため息も過ぎですが、やっぱやめとくわも好きです。はぁ、クソデカため息。とりあえず行ってみました。ありがとうございます。ちょっと自分の家族に関して意見を聞きたいです。もし答えにくいようでしたら、読み飛ばしていただいても構いません。今回は真面目な相談のようなので、もろちん下ネタは一切言わずに回答していきますね。実家住みの20代です。上京した弟がいます。約2年経ちました。就職のため上京しましたが、上司が嫌で2ヶ月も経たずに辞め、そこからはずっと東京でスーパーのアルバイトです。面倒くさい、体力持たないなどの理由で6時間週4のシフトで、家賃7万のアパートに住んでます。手取り12万です。Wi-Fi、スマホ代は母持ちです。知ったのと違うと勝手な理由で、県内の大学を2ヶ月で辞め、数十万の入学費が無駄に、私から借りたゲーム機を買いたいがために、借りた5万を一切返さず、東京に泊まる理由もはっきりしない。このことで母と口論になりましたが、あの子はメンタルが弱いから、東京で変な気起こされても困るから、一人暮らししてて以来、とうとうはぐらかされ現状維持を貫きたいようです。私も学生時代先生や同級生とうまくいかず、メンタルベコベコの時代がありましたが、成人したらそんな折れてる暇ないと、今までなんとかやってきました。新しい家電のお金や祖父母めっちゃ元気の買い物や、病院の送迎、光熱費やらもろもろ含めて数万渡したり、外食時は自分が出したりと極力実家にいる以上、負担をかけないよう自分で立ち回っていたつもりでしたが、じゃあお姉ちゃんは家のローン毎月5万払えるの？お姉ちゃんは一人暮らしして家賃、光熱費払えるの？と言い返されなんかもう、私としては、実家やふるさとにいる以上に厳しい場所にいる割には、一向に焦らない弟が大嫌い。置かれている状況を理解せず上から目線で、哲学とは何ぞやをしつこく話す弟が大嫌い。一応話し相手や遊び相手としては悪くないですし、一緒に遠出したこともありますし10割嫌いではありませんが、あいつの行動原理や思想は本当に嫌いです。頼むからもう少し焦ってくれ、泊まる理由を明白にしてくれってだけですがなんか見合いません。私がおかしいのでしょうか？私が押し付けがましいのでしょうか？私も支払いがうまく回らなくて、数十万の銀行からの借金はあります。完璧な人間なんていません。母の言い分もギリわかります。ただいまの現状維持を続けてたら、母か弟のどちらかが潰れそうな気がしてならないのです。長々とごめんなさい。簡潔にまとまって見やすい動画スタイルと、圧倒的投稿頻度好きです。ここまで読んでくれてありがとう。これ相談者のルキ様に対して、めちゃめちゃ批判的なコメントがつきそうですね。しかし私はルキ様の気持ちも理解できます。確かに実家暮らしで、数十万の借金があることは良くないです。しかし弟は何がしたいのかよくわかりませんね。東京で一人暮らしごっこするなら、実家で暮らして家にお金を入れた方が、家計に貢献できます。やることなすこと中途半端なくせに、哲学を語り出すのは笑っちゃいますよね。ムカつくのも当然です。ルキ様からすれば、学費も無駄にして、家計に貢献していない弟に対して腹が立つのは当然のことでしょう。自分が家計に貢献しているからこそ弟に対して余計に苛立ってしまう部分もあるかもしれません。ルキ様は家計に大きく貢献している一方で弟は存在するだけでマイナスですから、私からできるアドバイスとしましては、解決策の一つとして考えられるのは弟と腹を割って話し合うことです。喧嘩するのではなく冷静に本音で話し合うことで解決もしくは一歩前進する場合もあります。ただしこれは賭けみたいなもので喧嘩になってしまう可能性もある点には十分注意してください。あと一般論として、自分を変えることはできますが他人を変えることは基本的にできないと思っていた方がいいです。弟や母を変えることはできないだろうと最初から思っていれば、イライラすることが少しは減るのではないでしょうか。他人を変えることはできないのですから、イライラしないように自分を変えるしかありません。あるいはお金を貯めて家を出るというのも選択肢の一つです。母がどの程度ルキ様を評価しているのかはわかりませんけれども、少なくとも弟に対する母の言動からはルキ様がいくら家計に貢献しても全く恩に感じていないように見えます。そういう親に対していくら貢献しても無意味です。家族のためにお金を使うぐらいなら自分のお金として貯金しておいて家を出るという選択肢を考えてみてはいかがでしょうか。必ずしも家族と一緒に暮らす必要はありません。いろいろな選択肢がありますよ。最後までご視聴ありがとうございました。